皆さんこんにちは、こんばんは。白銀のハトがお送りする定期的に日曜日にあるかないかのハトラジオ、今回もね早速やっていこうかなと思います。というのでまず一つ目のお便りなんですが、フォグスピードが速いと言える基準って何ですか、です。これに関しては金時が結構基準にされてる場面っていうのが多いんじゃないかなと思っております。バニアンがめちゃくちゃホーグスピード速くて、確か何秒だったっけな、バニアンが確か3秒ぐらい、 2.5 秒ですね。バーサーカーの全体バニアンが 2.5 秒のホーグを打ってくれます。で金時、バーサーカーの金時が5秒でホーグを打ってくれるということで、それを基準にした時に5秒より速かったら速い、それより遅かったら普通遅いっていう感じになってくるという形です。で、ホーグのスピードのことを考えた時にだいたい7秒あたりが普通になってくるのかなっていう感じです。ボイジャー君がね6秒ぐらいで結構速いっていう扱いされているんで、基本5秒より下が速い、6秒より下が速い、7秒あたり7から9ぐらいが普通で、10秒を超えてきたら結構長いフォーグ演出だなと思ってもらえればいいんじゃないかなと思います。で実際これ気にしてるのって周回がっつりする人だけとなってるんで、あんまり参考にはならないんじゃないかなって思ってる。実際その人たちは一周をどれぐらい時間を短縮した上で周回できるのかっていうのをやっている人なんで、ほとんどの方は気にせずに周回してもらえたらいいかなと思います。本当にねボックスイベントで1000箱 RTA とか3000箱開けようっていう時にこのホーグスピードが速いといいよねっていう感じになるだけなんで、ホーグスピードは基本何も考えずに周回してもらえたらいいんじゃないかなと思います。自分の好きなサーバント使って90プラプラとかボックスイベント、あとはレイド戦を周回していくっていう感じかな。強いて言うんだったらレイドはホーグスピード速い方がいいかっていう感じです。続いてのお便りなんですが、猫派犬派飼うならどっち飼いたいですかというので、飼いたいっていう字が多分なんか漢字間違ってる気がするけど、置いといて、猫ですね。はい、犬派猫派って言われた時にぶっちゃけどっちでもいいっちゃどっちでもいいんだけど、猫の方が好きかなという感じです。で理由はねめちゃくちゃ単純で、自分猫飼ってるんですよ。たまにねひびきくんの動画をねちらほらと上げたりとかしているんですが、それの影響で猫の方が個人的には好きだなと思っているんで、犬を飼うよりも猫を飼う可能性の方が高いのかなっていう感じです。ただ正直ね一人暮らししているということで、猫犬飼うかって言われると飼う予定は一切ないっていう感じなんで、今後、何かきっかけがあったら猫飼って猫吸いしてボケーってやっていくんじゃないかなと思っております。で猫の種類とかね、何が飼いたいのっていうのがあると思うんだけど、特に理由なんもないやっぱ自分直感型なんで、この子が欲しいって思ったら飼いたくなっちゃうっていう感じだから、割とねどういうね種類の猫がいるかわからないんだけど、普通にダッシュとか知ってる猫の名前ってなんだろう、ないっていうぐらいに本当に興味がないっていう感じなんで、猫をいつか飼えたらいいなっていう感じかな。続いてのお便りなんですが、90プラプラがっつり回るべきというシンプルな質問です。今回これ宝箱イベントのやつだと思うんですが、宝箱を前提にお話しさせてもらいます。これに関してはがっつり周回するべきです。今動画撮ってるのが5月の25日ということで、イベントが終わるまであと12日間ぐらいあります。そうなった時に今回のイベントを回るか回らないか結構重要、めちゃくちゃ重要です。今頑張って周回すれば今後の周回楽することができるってことを考えるとねやっぱり今のうちに回っといた方がいいよなと個人的に思うので、今回の90プラプラに関してはがっつりと周回してもらえたらいいかなと思います。それでこそリンゴ食べて周回するっていうのもありだし、
まあ石割って、まあ、課金した上で周回するっていうのもありだし、まあ、いろんな周回方法があるかなというよりもあれだね、リンゴ割るか石割るかの二択だと思うので、まあそれ自分でね、ある程度妥協できる点でがっつりと周回してもらえたらいいんじゃないかなと思います。で実際90プラプラ回ることによって次のリリムハーロットの周回をカットすることができます。で次の90プラプラ酒と指輪がドロップするんですよ。今回90プラプラがっつり周回すると酒と指輪集めることができるんですよ。素材が変わらない限り、え、じゃあこっち回った方が他の素材も集めることができるしプラスじゃねっていう形になるので、まあ、基本は今回の90プラプラカルデアサマーアドベンチャーに関してはがっつりと石を割ってでもいいから周回してもらえたらいいかなと思います。まあ、やっぱり一周する価値っていうのがね本当に高いんで、もしね頑張って周回できる方は残りの10日間ぐらいがっつりと周回していきましょう。続いてのお便りなんですが、ドラコーと復刻が来るかもしれない水着アルトリアキャスターってどっち引くべきですかという質問です。これに関しては、まあ、個人的には水着アルトリアキャスターかなーって感じ。ドラコーもね正直めちゃくちゃ強いんですよ。まあ90プラプラの運用できたりとか、まあ、高難易度、それ以外でいうと聖杯戦線等で活躍できるキャラクターとなっているんで、ドラコーも普通に強いです。強いんですが、水着キャストリアの方が初心者が使う上ではやっぱそっちの方が使い勝手いいよなーっていう気持ちになっちゃうってやつです。まあ水着アルトリアキャスターやっぱりね即時 NP70% チャージっていうのがめちゃくちゃ強いというか強すぎるって感じ。やっぱシンプルにね NP をね即時貯めてくれるっていうのは壊れる要因になったりするんで、そういった意味では水着アルトリアキャスターの方が引く優先度っていうのは高いんじゃないかなと思っております。ドラコはね毎ターン NP チャージとかがついていて、そこでね一応アルトリアキャスターとの互換性っていうのが生まれてはいるんですが、やっぱり即時 NP チャージを持っていない分、今回の90プラプラの周回とかで使えるかって言われるとちょっと使いにくいなっていう感じがするので、やっぱりバーサーカーの水着アルトリアキャスターを狙いに行くっていうのが一番無難なんじゃないかなと思います。で宝具レベルを上げようってなった時に、まあ、ドラコを引く場合でも水着アルトリアキャスター引く場合でも同じなんですが、宝具レベル2以上目指してください。今回の90プラプラの運用やっぱり宝具2以上ないときついです。聖杯入れていればどうにかなるとは思うんですが、聖杯入れてない宝具1のレベル90だった場合、特攻霊装とか使ったとしてもちょっときつい、まあ妥協周回する上で火力足りねえなっていう形になるんで、まあもしね今後この子たち引いていきたいなって思う方に関しては宝具レベル2以上を狙って宝具レベル2以上を狙ってもらえたらいいんじゃないかなと思います。でそれと同時に宝具レベル3あればぶっちゃけ OK みたいな感じになるんで、宝具2から3をとりあえず狙ってガチャガチャしてもらえたらいいかなと思います。で最終結論としては水着アルトリアキャスターの方が俺はおすすめだよっていう感じかな。そして続いてのお便りなんですが、ドラコーのイベントってあまりいい噂聞かないんですけどなんでですかというやつです。これはねもうめちゃくちゃ単純なんだけど、周回がまずいからです。はい、これだけって感じ。まずドラコーのイベントリリムハーロットについて勘違いしないでほしいのが、シナリオはめちゃくちゃいいです。でキャラクター性能もまあ配布がちょっと物足りないっていう、セタンタ君がね、弱くねっていう感じが正直あるんですが、まあ、それ以外は割と全体的にいいんですよ本当に。まあ悪い点で挙げる内容っていうのが周回がまずいっていうのとセタンタが弱い、それ以外は全部神じゃんいいじゃんっていう感じのイベントとなっているんで、既存ユーザーからするとあまりいい噂を聞かないよねっていう感じになります。でこれまあめちゃくちゃ単純なんだけど、これが新規ユーザーとかだったらドラコのイベントってめっちゃいいんですよ。新キャラクターとしてドラコを入手できるかもしれないし、まあ配布でセタンタ入手できる、でシナリオも面白い、で素材がね初心者の人足りないんである程度素材集めで周回することもできるといった意味で、
初心者、まあ、もしくはここ最近始めたユーザー、まあ、ドラゴンのイベントを味わっていないユーザーですねに関してはハッピーなことっていうのが結構多いんですよ。ただ既存ユーザー、一度ドラゴンのイベントを経験した人からするとシナリオ1回読んでる、テタンタレアプリにしかならない、ドラコを宝具重ねるか迷うで周回まずいってなると、まあ正直いい噂聞かないよねっていう感じになります。で実際ドラコのイベントに関してほとんどの既存ユーザーの方がもう俺周回しない、もう今回の宝箱イベントをがっつり周回して放置するって言ってる人がめちゃくちゃ多いです。でそれはめっちゃ単純で、90プラプラの素材が、酒と指輪っていうお話をねちょっと初めの方にしたんですが、違う質問の方でもしたんですが、酒と指輪なんですよ。今回の宝箱イベントを周回したら集まっちゃうんだよね、酒と指輪が。ってなったら素材が変わらない限りドラコのイベント回る必要があるかって言われると、まあゆっくりストーリー進めていく、もしくはまあ程よく素材集めるぐらいしかやることって本当にないんで、まあ今回のこの質問に関してですね、ドラコのイベントってあまりいい噂聞かないんだけどっていう答えに関しては、既存ユーザーからは悪評がすごい、しかし新規ユーザーとかディリムハーロットを経験していない人からすると美味しいと思ってもらえたらいいんじゃないかなと思います。まあ、もちろんそこの中でいざこざ等はいろいろあったりはするとは思うんですが、まあ、やっぱ既存ユーザーってある程度周回が美味しいとか何か復刻してくれるならばいい要素がある方が嬉しいんですよ。ただカルデアサマーアドベンチャーでめちゃくちゃいいことをした後もう一回同じことが来たとしても別にって感じなんだよね。まあ、ボックスイベント同じ素材で2回連続来ただったら初め回るよねっていうのと一緒で、まあ基本回る必要がないんだったら回らないでいいじゃないっていう感じになってるから、まあ、既存ユーザーの人は結構酷評してると思ってもらえたらいいんじゃないかなと思います。で実際のところ自分に関してもドラコのイベントリリムハーロットに関してはがっつり周回する予定はありません。普通に軽く周回して素材集めて、それ以降に関してはフリークエスト周回しよっかなと思っているので、まあまったりするまあリンゴを貯めるフェーズとか石を貯めるフェーズとかで使ってもらえたらいいんじゃないかなと思います。で実際このあとね7月に新規イベントが来る可能性っていうのもあるし、まあ周年に向けて備えるっていうのもありかなと思ってるんで、まあそこは自分の手持ちとね相談してやってもらえたら OK です。以上ということで今回いろいろなお便り読んできたんですが、こんな感じとなっております。でお便りに関してはね概要欄に、マシュマロの URL 貼っておりますので、気になる方はそちらから送ってもらえると幸いです。まあ、生放送のところでもねいろいろ質問とか拾ったりとかしてるんで、もし気になる方はそちらでもコメントよろしくお願いいたします。以上ということで今回ここで終わりにしたいなと思います。最後まで見てくださった皆さんご視聴ありがとうございました。よかったらチャンネル登録とか高評価してもらえたら嬉しいです。それではまた次の日曜日に会えたら会いましょう。バイバイ。Thank you.